ご主人さん。ご主人様、大丈夫？
か見つかったんか？
が帰ったらご主人様一人になっちゃうもん。
主人様。ううん、僕も悪いの。ご主人様の言いつけ聞かなかったから。
ていけないんだよ。だから僕怒られても何回
ご主人様、サチお姉ちゃんと一緒に住むんだったんでしょ。僕も一緒に住ませてくれるって言ってくれたもん。ご主人様にお願いするって幸お姉ちゃん言ってくれたもん。ご主人様。